日パパさんとママさんがアマゾンで頼んだっていう私たちのやつやっと来たにゃ。ちょっとパパさん、開け方ダイナミックすぎない？私たちの大事なおやつなんだから大切に取り扱ってにゃ。誰に見せつけてるにゃ。そんなことはどうでもいいから早くおやつをちょうだいにゃ。3種類あるにゃ。マグロ味、チキン味、本格かつおだし味にゃ。なんだか言いにくいにゃ。パパさん、早く生地におやつをちょうだい。変わらずパパさんの格好はセンスがないにゃ。2年前と変わらないにゃ。パパさん、今日はこっちから食べたい気分にゃ。あら、今日はなんだか食べる位置が違うにゃ。なんでこんなど真ん中なんにゃ。このおやつのチュールなかなか気に入ったにゃ。味も3種類あるから楽しみにゃ。このチュールとっても美味しいんだけど、私の出番もうちょっと増やしてにゃ。美味しい美味しい。いつものおやつとはちょっと違うにゃ。おっといけねえ、一粒落としてしまったにゃ。誰も見てない3秒ルールにゃ。あら、私が一番最初に食べ終わっちゃったにゃ。本当に美味しかったにゃ。皆さんお気づきでしょうか。キジちゃんは一粒残しています。おかわりちょうだいにゃ。キジちゃん、きれいに食べないと目がつぶれるにゃ。うわー、怒られちゃった。とりあえずバイバイ。ゴロンゴロンゴロン。毎日幸せだにゃ。